十种蔬菜的日语单词。ピーマン、ブロッコリー、人参、キャベツ、トマト、ニンニク、大根、玉ねぎ、山芋、じゃがいも、里芋、さつまいも、枝豆、そら豆、えんどう、かぼちゃ、ほうれん草、レタス、白菜、ニラ、パクチー、アスパラ、セロリ、タケノコ、マッシュルーム、シイタケ、エリンギ、エノキダケ、しめじ、マイタケ、キュウリ、大豆もやし、もやし、オクラ、ナス、レンコン、生姜、豆腐、春雨、水菜、チンゲン菜、小豆、大豆、昆布、海苔、ごぼう、きくらげ、ゴーヤ、長ネギ、豆苗、唐辛子。小学校行く。